3、2、FM ギノワンのラジオを聞きの皆さん、こんばんは。こんばんは。メンヘラジオのお時間がやってまいりました。はい、この番組は精神科病院に入院中に出会い、精神科病棟で愛を育んだギャンブル依存症の中村健太と乖離性障害の中村夏実の夫婦でお送りするメンヘラのメンヘラによるメンヘラのためのラジオ番組でございます。はい、もちろんメンヘラじゃないリスナーさんからのご連絡もお待ちしております。メールアドレスの方を夏実さん、はい、メンヘラ103@gmail.com、 ローマ字でメンヘラ、数字で103、@gmail.com までよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、はい、メンヘラジオ第83回の放送となります。はい、はい、もうすぐこの調子でいくと100回も、うん、もうやがてという感じなんですけども、うん、100回まであと何回かな17回です、はい、そろそろね、しばらく長いことゲスト回がなかったからね、うん、近いうち、ゲストさんをお迎えして、あ、いいね、放送をお送りしたいと考えているんですけれども、いいですね、うん、一回ね、ちょっと夏実さんのご友人をね招待しようかとしてたんですけども、うんうん、なんか都合がちょっと合わなくてね、都合というか我々か、我々だな。なんかむしろ我だな。都合を作れなくてちょっと流れていったっていう部分があるんですけど、すいません、はい、そのうちまた、仲間をね、メンヘラ仲間をお呼びして、うん、はい、そう、サクサクっと軽快なトークで、サクサクっと軽快な、ドロドロっとしたメンヘラトークをね、メンヘラトークをね、はい、お送りしたいと思います。はい、はい、我々もね、今日は通院もしてきましたし、そう、はい、今日はね、うん、お薬いっぱいもらってきたね、もらってきた手に入った、いや、手に入ったってなんか言い方違うなんかちょっと不穏な空気を感じる、本当ちょっとダメか、手に入ったそのお薬を何に使うんだと、今日お薬手に入った気をつけてくださいよ、本当に、はい、はい、しっかりね、この後夏実さんのお母さんに夏実さんのお薬を預けたいと思ってます。あ、そっか、はい、みちこにか、そうです、そうです、ああ、そうしないとね、ちょっと嫌なことがあると飲みたくなっちゃうじゃん、我々って。いや、私はね、私ぐらいのメンヘラになるとね、うん、ちょっと嫌なことがあると、別に嫌なことなくてもね、飲みたくなっちゃうんだよ。プロメンヘラじゃないですか。うん、夏実さんは特殊な訓練を受けています。真似しちゃダメですよ、皆さんね、本当にね。いやいや、全部じゃないですよ。このラジオで何度も言ってますけれども。定期のちゃんとした普通の量。はい、じゃあまあ。本日もね、短いお時間ですが、はい、最後までお付き合いのほどよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。メンヘラトークじゃない、はい、教えて夏実先生、シンプルに間違えたはい、このコーナーは、はいはい、何でも知ってる、はい、夏実先生に、はい、さまざまな質問をぶつけてみよう、質問を、お伺いしてね、うん、はい、夏実さんにビシッバシッといろいろと夏実先生に答えていただくという、うん、まあ、新コーナーでございます。です。プレーを含めると今日です2回目3回目、うん、2回目かな、ようやく、ようやく、じゃあ第1回みたいな感じなんですけれども、うん、うん、夏実先生にね、まあ、ツイキャスをご覧の方がいらっしゃいましたら、あ、うん、夏実先生に聞きたいことがあればぜひご質問どんどん投げかけていただけると助かりますが、ありますよ、ロアさんから来てますよ、あ、私が読みましょうか、はい、じゃあ読んでください、はい、メンヘラネームロアさんより、はい、夏実先生、はい、梅雨はいつ来ますか。梅雨ですか、はい、梅雨って雨がめっちゃ降る日ですよね。そうそう、今年の沖縄の梅雨はいつ頃になりますかと、はい、ロアさんから質問が来ております。はい、猫が右に曲がって犬がワンと左に鳴いた時に来ます。
え？どういうこと？どういう理屈なのそれ？猫が泣いて、猫が顔を洗ったら梅雨が来るし、犬が猫、ね、顔を洗ってる猫にワンって言ったら梅雨がもう来たんじゃないかなっていうこと。なんかもうむちゃくちゃだけど大丈夫？いやむちゃくちゃかな。ね、顔を洗ってる猫に、犬がワンって鳴いた。犬がワンって吠えたら、それはもう梅雨です。梅雨入り？ああそうなんだ。そうじゃあどう、まあそれが梅雨入りだとするのなら、梅雨はやっぱり明けるじゃん。梅雨明けはなんていうのかな、どうなったら明けるの？あの首里城の前とかで、NHK のカメラマンさんが声かけてたら、女の人とかに声かけて写真撮らせてもらっていいですかってなってたら、そろそろ梅雨明けのニュースが流れるんじゃないですか。てるでしょ。いや知らんけど、どういうこと？間違ってる。いや分からん分からん、もう全然分からないの。首里城の前で NHK の人が、NHK のテレビ局の人がさ、テレビ局の人が、うん、お姉さん撮らせてくださいって。そうそうそう、あの梅雨明けのちょっとあの風景撮らせてくださいねって言ってが梅雨明けの、梅雨明けの、あそうそうそう、それ。あじゃあ何月ぐらいに来るの梅雨？ちなみに梅雨明け？梅雨入り、梅雨入りはもうあの今日は4月でしょ。 冬だとしても、猫が顔を洗って、犬がワンって吠えたら梅雨に入っちゃうの？あそういうことか、そっちね。なんでそっちねそういうことか健太さん。なるほど、私がちょっとむちゃくちゃだったようだ。ああ気づかれました、何月って言えばよかったのかな。何月だったり、うん、そうそうそう、いつですかって聞いてるのに、あ、いつですかって聞いてるから、はい、うん、まあ5月から6月5月から6月普通の答え出てきました。ありがとうございます。はい。ごめんなさい。いいえ、いいんですよ。他にもありますか？はい、来てますね。埼玉の郷さんより。はい、ゆるくね、ゆるく。はい、夏美先生。はい。ポーポーとチンビンの違いがわからない方が多いです。説明をお願いします。ポーポーとチンビン。ポーポーチンビン。4文字一緒だな、これ。一緒。あれじゃない、ポーポーはお父さんが作ったやつで、チンビンはお母さんが作ったやつ。あ、そうなんだ。ポーポー、ポーポー、あ、パパ、パパ、パパ、ポーポー食べたい。パパ、ポーポー。ポーポー食べたい。パパ、ポーポーっていう。なんでそれ。あ、まあでも違いとしてはポーポーはお父さんが作ったもの、お母さんが作るとチンビンになりますと、だそうです。埼玉の郷さん、ありがとうございました。ありがとうございます。はい、メンヘラネーム沖縄大好きさんより、夏美先生、どうすればウルトラマンになれますか？やっぱりウルトラマンと一心同体になって、変身する力を得なければいけないんでしょうか、とのことです。まずウルトラマンになるには、これは沖縄大好きさんでしょ、沖縄大好きさんのお母さんが密かにウルトラのママじゃないといけないわけでしょ。あ、まあそうかもね。だからさ、それはさ、沖縄大好きさんあれだよ、あの夏美がさ、夏美のさ、上ママのさ、美智子にさ、3年に1回ぐらいさ、美智子本当にホグワーツから手紙は届いてなかったのかっていうような感じなのかな。ハリーポッターの、ハリーポッターの、魔法学校。そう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 、あれ定期的に聞いちゃうんだよね。はいはいはい。そんな感じかな。で聞いてるのかな。いやシンプルにどうすればウルトラマンになれるよっていうのを答えたらいいんじゃないですか。あ、ウルトラマンのなり方。はい、はいはい。ああ、やっぱ奪うしかないよね。何を？あの赤いやつ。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 ピーポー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 って言ってる、あのカラータイマーですか。ピーポーピーポーって言ってるやつ。カラータイマー、それカラータイマーっていうの。はい、あの3分しか、3分ぐらい、もうすぐ3分だよってなったらちょっと赤く点滅するやつ。あ、そういうのがあるんだね。夏美あれだよ、ウルトラマン結構知らないからさ。あ、
あれなんだよ、あの勉強で取ってなかった。夏美先生、はい、夏美先生知らないものないの。あ、知らないものないんだ。だからウルトラマンのになる方法。あ、そっか、そういう設定だった、はい、はい、申し訳ございません。もうちょいあのキャラを固定してから、はい、頑張ります。はい、続きまして、はい、メンヘラネーム武蔵さんより。武蔵さん、ありがとう。健太さん、夏美さん、リスナーの皆さん、こんばんは、しちょい。こんばんは、しちょい。ラジオ収録&生配信、お疲れ様です。はい。とのことです。挨拶です。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。みんな優しいな。うんうん。あ、まあ、いろいろみんなコメント来てます。うん。はい。コメント。はい。梅雨入りの件について、武蔵さん。だいたい梅雨入りは毎年ゴールデンウィーク明けぐらいに入って、梅雨明けは慰霊の日前後ですね、とのことです。当たってる。夏日の5月から6月ぐらいっていう普通の答え通り。あ、でもだいたい今こんぐらいだよね。でもさ、最近さ、あの梅雨入りさ、ちょっとずれてない？なんかそれこそあの武蔵さんがおっしゃってるように、これまでなんかゴールデンウィークぐらいにさ梅雨入りしてたんだけど、うん、それこそ俺がね、小学生ぐらいの頃かな、小中学校の頃、うんうんうん、だからもう10年以上前になると思うんだけど、うん、でもそこはまあ10年ぐらい経って、うん、10年ぐらい、ゴールデンウィークが終わってからしばらくしてなんか梅雨入りに入ることの方が多くなったような感覚、俺は。あ、じゃあ左にずれ込んでるってことね。左っていうのがちょっと感覚的によう分かんないんだけど。ああ、はい、でもそうね、今は梅雨ではないけど、なんか最近でも曇りがちじゃない？ 4 月のね、すごい雨もバーッだし、ここ梅雨、ここ最近か1週間、うん、2週間ぐらいはちょっと曇り空、雨の日が続いてる感じはあるよね。だからどのタイミングで梅雨入り梅雨明けってさ、うん、そもそもなんか発表はするんだけど、梅雨入りしましたよって、うん、後で修正入るらしいのよ。実際の梅雨入りはここかここでしたみたいな。うん、そうなの？そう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 、今年の梅雨入りは結局最終的には、そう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 、一回ね、この梅雨の時期に発表するんだけど、ニュースとかでね、うん、沖縄気象台が発表しましたとかって言うんだけど、うん、最終的にね、まあ言ったら今年の終わりぐらいに改めて今年の梅雨入りはここが正確ですみたいなさ、正確な時期がまた改めて更新されるというか。へえ、そうなんだ、うんうんうん、らしいよ。へえ、確か昔さ、あの梅雨入りのさ、うんうん、NHK のさニュースにさ出たことあるんだよ、後ろ姿が。誰が？私が。あ、そうなの？夏美先生。何で？いや、それこそ NHK の人に声かけられたんよ。あ、そうなんだ。首里城行ってたら。あ、さっきのじゃあ首里城で声かけられたら梅雨が明けるようは実話なの？うん、私の場合は梅雨入りだった。梅雨入りなんですけど、ちょっとあの傘持った後ろ姿撮っていいですか、歩いてくださいって、あ、首里城の門くぐってきてくださいって言われて、へえ、背中で演技したよ。やらせやないかい。いや、やらせやないかい。あ、行っちゃった、やばい、消される。消される、メンヘラちゅうこと。はい、埼玉の郷さんより。はい、ありがとう郷さん。注意、はい、あの標識もありますよ、注意。僕がゴールデンウィークに読谷に帰省すると、はい、その日か翌日に梅雨入りするジンクスがあります。へー、あれすごい。じゃあ待ってよ、郷さん、今年のゴールデンウィークはどういったご予定でしょうか。どういったご予定でしょうか。帰省するかな。うん、うん、じゃあ梅雨入り郷さんが来たらなるってことね。なるかもね。へー、面白い。うん、ドアさんからも来てます。ダムの貯水率が気になりますね、はい、とのことです。あ、気になります ね、ちょっとね、水不足というかダムのね貯水率がちょっとさ、沖縄県の方は下がってるよっていうニュースがね、うんうん、あって、うんうん、断水かみたいな言われる、ね、ところあったけど、うん、今日の雨でね、随分なんていうかな、回復したんじゃないかな、うんうん、なんかそこはちょっと期待したいけどね。そっかそっかそっか。あ、郷さん来てます。はい、埼玉の郷さん、今年は帰らん、はい、転職して祝日は仕事なのということです。あ、そっか、今年帰ってこないんか。じゃあそっかそっか、梅雨入り来ないんか。沖縄の梅雨入らんか。沖縄は梅雨入らないってことね。入らんのか。そしたらね、郷さん、郷さん帰ってこないから沖縄梅雨入らんだしよ。
夏美の解釈ではもうそうなった。残念。入らんのかな。うん。恵みの雨をもたらしに、じゃあなんかいいタイミングで来てください。うん、いいタイミングで。うん。雨乞いか豪華ってところだね。はい、どうぞ。雨乞い。ありがとうございます。はい、皆さんありがとうございました。うん、はい、夏美先生、いろいろご質問ありましたがいかがでしたか。うん、どうでしたか。みんなに聞いてるんだ。まあね、なんかいろいろね、不手際はね、まだ始めたばっかりなんであるかもしれませんけれど、そうそうそう、うちの夏美を育てると思って、うん、はい、今日もね、いろいろご協力本当にありがとうございます。ありがとうございます。沖縄大好きさん、うん、ありがとうね。ウルトラマンになれますかっていう質問ね、うんうんうん、本当によ、本当によね、ありがとうね。メールの方でもね、うん、随時こちらの教えて夏美先生のコーナーに関してはね、うん、募集受け付けておりますので、うんうん、夏美的にはね、あらかじめメールでいただいた方がちょっと策を練れるそうなんで嬉しいそうですよ、うん、でもさ健太さんそれ見せてくれないって言うんだよ。やっぱりこのさ、何これ見せてくれないって言うんだよ。まあね、まあ本筋は夏美のアドリブ力に期待したいところなんでね、健太さんとしては、ね、ロアさんまたお願いしますって言ってる、はい、ありがとうございます。また送って。そうそう、だからね、夏美のを皆さんで育てていこうというこの教えて夏美先生のコーナーですから。そうですよ。夏美の、これ夏美っちと一緒ですよ。たまごっちみたいに言うとるけども。はい、夏美さんのね、そのなんていうのかな、この対応力というか、コミュ力、そうそうそう、を鍛えよう。そうそう。なんか面白いことを言いたいっていう思いがね、強い夏美さんですから、皆さんで育てていきましょう。はい、ありがとうございます。はい、では、ここからは楽曲紹介のコーナーに入っていきたいと思います。はい、はい、本日紹介いたしますのは小池ジョアンナさんでビューティフルワールドです。はい、どうぞお聴きください。面白かった。大変だよ。面白い。あ、教えて夏美先生、面白いな。あ、夏美さんが面白いって言うんだったらよかったよ。うん、リスナーさん置いてけぼりではないかな。大丈夫かな。大丈夫かな。リスナーさん置いてけぼりになってなかったですか。だ聞いてみよう。置いてけぼりじゃなかったかい。みんな、あ、でもみんな優しいね。ご協力本当にありがとう。本当に、うん、助かります。うん。教えて夏美先生、定番だねって。埼玉の郷さん、ありがとう。うん、夏美先生はね、何でも知ってる設定ですかね。夏美さん、そうそうそう、はい、もう何でもズバッと答えられる。うん、ロアさんも最高でした、明日王校に聞かせます。ありがとうございます。ありがとう。そんな言ってくれて夏美やめられないじゃないか。もうこれだからメンヘラジオの MC はやめられないぜ。な、面白いな。ありがとうございます、うん、みんなのおかげだね。みんなのおかげで、はい、ありがとうございます。あとさ、夏美さん髪の毛の色変えたんだけど、誰も気づいてない。誰も何も言わない。気づいてないとか。誰も何も言わない。カメラの写りでやっぱり色変わるからさ。あ、そっか、本当色色、実際の色と多分違うからさ。結構ピンクになったよ、レンズを通したら。うん、うん、ありがとう、うん、沖縄大好きさんも踊ってるよ、こうやって。ありがとう。ありがとう、うんうん、でさ、これはさ、あれだよね、別に教えて健太女子みたいなのが来てもおかしくないんだよね。でも教えて健太さんでも全然、教えて健太さんでも全然いい。俺のアドリブ力も試されるの。そうだよ、まあ、そうだよね、そうだよ、ね、そうだよ、まあ、これはもうあれじゃん、2人とも傷を舐め合ってイーブン、イーブン。ここにいる以上はね、健太さんも同じリスクというか、うん、そうそうそう、はい、背負わないといけないよね、うん、だからたまには教えて健太さんのコーナーもあるかもしれないから、その時は健太さんのなんていうの、知能に合った問題を送ってください。いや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 、ハードル上げんなよ。怖いから怖いから。
あ、でもさ、あのロアさんがさ、あ、やっぱり変わった感じしましたって髪の毛。あら、ありがとうございます。今日はあのリボンです。リボンを両方にリボンをつけたあのあれになってます。妹さんからもらったリボンね。うん、あのさ、最近のさ、夏美のさ、あ、喋っていい？最近のさ、夏美のさ、マイブームがあるんだけどさ、あの最近のマイブームがさ、あの劇的ビフォーアフターみたいなことを当たり前のことでも劇的ビフォーアフターみたいに言うっていうのがあるんだけど、うん、やっていいかな。すごい度胸だな。まあなんということでしょう。夏美さんが MC をする番組でゲストが誰もいません。どういうこと。なんていう、そうそうそう、埼玉の郷さん、なんていうことでしょう的なって、それをさえ言えば OK。 それさえ言えば劇的ビフォーアフターの OK なんです。知念聖也さん、夏美さん、健太さん、元気で何よりです。、はい、ありがとうございます。元気です。始めますよ。はい、どうぞ。はい、お聞きいただきましたのは小池ジョアンナでビューティフルワールドでした。こちらテレビアニメそれでも世界は美しいのオープニング曲とで使用された楽曲となっております、うん、はい、爽快感ある、素敵な楽曲となっております、うん、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます。いいですね。いいですね。あ、今日はねちょっとお仕事でね台本とかも準備なかったからね、うん、ちょっとすごいですよ、健太さん。なかったんであれですけど、あ、じゃあ、いや、エンディングトークできますかね。あ、エンディングトークで話そうかなということっていう内容の、あの、あれが来ましたよ。あ、本当ですか。はい、じゃあ待ってよ、ちょっと準備しますね。うん、はい、埼玉の郷さん、なんということでしょう。リスナーが夏美さんの髪色変わったことを気づきません。はい、ビフォーアフター、いいね、ビフォーアフターなってるよ。はい、ではエンディングです。はい、メンヘラジオエンディングでございます。はい、はい、はい、第83回かな、うん、83回、はい、放送も終了となりますが、はい、はい、久しぶりに、うん、あの教えて夏美先生のコーナーをちょっとやらせていただきましたが、夏美さんいかがでしたでしょうか。あ、もう楽しいの一点張りですね。あ、本当ですか。はい、あ、ちょっとプレッシャーみたいなのとかないの。あ、今日はなかったです。ああ、よかったです、よかったです。楽しんでやられるのならそれに越したことはないよ。このコーナーをちょっとねやってみようかって考えた健太さんとしては、うん、夏美さんがその楽しんでくれるならという、そうそう、楽しんでくれてるならありがたい話です。はい、どうしましたか。はい、じゃあここで、うん、キムタクさんから来ました。キムタクさん、キムタクさん、ありがとうございます。ありがとうございます。健太助手さん、助手さんに質問です。はい、はいはい、水原一平さんについて率直にどう思いますか。金額がすごすぎて…てんてんてん。はいはいはい、水原一平お兄ちゃんですね。はい、一平ちゃんですね。はい、なんかね、最初の報道ではね、うん、流れた時ね、やっぱり大谷選手がね関わってないのはおかしいみたいなね、うん、なんか大谷の口座から送金してるわけじゃん、うん、で水原さんも一平さんもなんか最初の供述というか、うん、説明では大谷に協力してもらったみたいな、うん、大谷にあの肩代わりしてもらって払ってもらったみたいな説明をしてたそうなんだけど、うん、そうなんだ。なんか全部さ嘘というか、うん、やっぱり我が身可愛さに言った嘘とからしくて、なんかそういうのも含めてさ分かるんですよね。分かる。そうそう、同じギャンブル依存症としては、うん、やっぱりなんていうのかな、条件反射、なんかね脊髄反射みたいな感じで、うん、あの嘘が出ちゃうのよ。そうそうそう、うん、そうなんだ。でもし自分のねなんか金額が額だから多分、うん、大谷にもなんかこう大谷がやって手伝ったことにしてくれっていうお願いもしたみたいなんだけど、やっぱ、うん、悪いことしてるっていう自覚はあってさ、うんうん、でもまあ捕まった、うん、まあバレたわけじゃん、うん、自分のしてきたことが、うん、で
実際にもう嘘はつかない感じでもう全部全面的に捜査にも協力すると、うん、してるから、うん、まあ本人は今頃多分ほっとしてるんじゃないかな、もう嘘つかなくて済むっていう感じで、なるほど、そういうことか。健太さんもね、ありました、病院に入院して以降かな、うん、はあもう嘘つかなくていいんだっていうか、生活訓練施設、うん、依存症の回復施設に通って同じ立場の人とかもいてからさ、うん、お互いに自分がしてきたことを打ち明けたり、うん、過去のこととかをギャンブルでね失敗したこととか話してて、うん、共有できる仲間に出会えたとか、うん、そういうのでちょっと楽になったりもしたから、うん、一平さんは多分捕まって今頃ほっとしてるんじゃないかな、でこれからですよね、うん、今後どうしていくかで変わってくるかと思います、うんうんうん、はい、ちょっと長くなりましたがメンヘラ城声立てを開き、はい、今日は劇中村夏美でしたはい、ありがとうございます。はい、はい、キムタクさん、ケンタさん、聞かせてくれてありがとう。